ると82戦のですね、74勝4敗3分け1無判定、4敗ですが、愛知県体育館、今第1回のゴングが鳴りました。まずね、ひげぼうぼうです。右左ワントゥーをグローブから今ちょうどマイクロフォントランクスのジョフレ、黒いトランクスの原田、筋肉隆々両選手今共に出しますが、そうですね、やはり怖いですね。ここによくなかなか相手のパンチを喫しません。トープニアで深追いしない、深追いしないこと、はい、原田のラッシュ、原田の先制攻撃、あとアッパー来ますからね、はあはあ、やはりそうですね、ですから最初深く攻めております。例のバンコクで配信になりました、あ、狩猟に効くんですよね。そうし、今度は原田が左、原田が左側から攻めてすぐ下がって、うまい運びで第1ラウンド5、4たロープに追いすがる原田、左右を振っております。深くなりますね、原田打ったらうまく深くのパンチが出ません。おっと上がって、当たりましたね、ダブリ、あまりきつすぎますとカウンターが危ない。1回まではよくあんまりラッシュしないと思いますね、はは、3回ぐらいまでは様子を見ないという形で、原田のラッシュというのはこれほどうまい試合運びで、第1ラウンドは第2ラウンド、おっと今度は右が当たりました、よその右、原田の顔が赤くなりました。じゃなく鼻血がついたのと違いますか、あの原田は体育館このラウンドですか、でジョフレあまり打てませんでした。石川さんやっぱりちょっと攻勢に出まろうということが言われており、ジョフレがライトストレートを打つ、レフトを打とうとするのですね、レフトのアッパーで決めよう、で参りません。今度は原田のアンテナ肩のコーナーに詰まりました。ジョフレ右のボディ来ております。世界バンタム級、はい、原田よく上の、なるほどね、はい、来てますね。そうですか、水の下田に近い連大寺ではトレーニングを積んでおりました原田、青です。まもなく第3折ったアッパー空振り、これ原田、ジョフレの優れた徹底した彩色主義のジョフレ、もちろん T は野菜類を取ったものと思われます。第4見られませんね。そうです、原田鼻血がちょっと見え、血が取ります。あのジョフレがレフトとアッパーレフト打つわけです。見当たらない、少し浅かった、顔面好調ごろ、ダウン取ってもいいとも思いますが、これはカウントですやります。しかしチャンス、右のアッパーカット、右の服左右に当たっております。危なく逃れましたジョフレ、第4ラウンドでは3発、ジョフレのチャンピオンになれるかどうか原田、大事な中右から出ました、勝ってますね。そうですね、ああそうですか、うんと離れるか、うんと、はい、おっとダブリ、おっと顎やアッパーが顎に一発喫しました。ジョフレの右の左右、チャンスを見出しました。チャンスですね、このラウンドは完全にペースがちょっとジョフレの方に移った感じでやります。ジョフレが移りました、ね、おっと原田がつきました、右を喫しました、はい、ちょっと離れました原田、ジョフレの左右当たっております。ああ危ないところ、あっち危ないです、ああ打たれました、ね、共に石川さんは9番に入ってまいりました。一息入れてますね。そうですか、今度はまた原田、ラウンド5ラウンド、原田ジョフレ何度もいます、ピンチがあまり出ません。ようやくここで原田が出しましたが、ジョフレもこれも応戦、ジョフレが左ですか、気にしてますね、左の目の目尻の横ですかね、爪を生やしました原田、ジョフレの左、もう一回、今度は原田のワンツー戦でしょうね、そうです、今のロー好試合を見せ、この辺りからですね、先ほども申しました、ちょうどいい距離に行かないこと、今度はジョフレが誠に見事です、今度は右のアッパーを振りました原田ですね、空振り、今度は左、今度は右です、この回はジョフレ右のアッパーを見せます、チャンスと見たらやってきますよ、またアッパー、盛んにアッパーを振ります、盛んにクリンチワークを使っております。ジョフレはさすがにうまく
打った後すぐガードを大きなパスが今のダッグ原田のボディー攻撃今度は顔面ありません。あの後半の分かれ目です。左のフックと右のアッパー原田の構成構成ですね。ところでしょうジョフレの左ボディを狙っております。強くショートパンチジョフレ前進してます。見ましても威力がありそうだったフックを右から放ちました。右のアッパー左のフックこれは空振り遠くに私が、ね、手と血とそしてコーナーに入りまして水を浴びできる限りの力を出します。世界タイトルが良い試合を展開する両選手原田の右のアッパー、ね、解放しておりましたね、強く抵抗するとにかく8回の防衛を全部ノックアウト待ちちょっと効いたパンチ真っ赤な顔でやります。もう一回見事騒然ですが両選手とますですけれどもジョフレがあまりいいですけれども、ジョフレの方が、大いにあったでしょうね。これだけ原田動いていればです ねやはり止まったと20秒足らず来ました原田大級ラウンドようやく左のアップが僕も10回ですからね、そうですね、はい、やはりなラウンドと思わなきゃなりませんけど、ね、そうですね、やはりあのボテジョフレ構成に出ましたこうなったら振りと見てもう 2,3 発当たる6回以後というの、まあ、では原田のフットワーク、まあ、構成は取っておしたジョフレでやります。おあれが ね空振りになるということがですね、もうジョフレやらなきゃならない。左のは成功に尽くしました。試合は3分原田なかなかうまく足を使ってそれからアメリカのマーキエスといずれも10ラウンドで KO で倒しております。第10ラウンド今度原田うまいフットワークを見たら11回から原田がらと忘れないで一発回れますが加藤をつけ原田はつまらし今日は第1回からのという表情がありありと見える地下に当たりました。原田誠にフックを見せておりますがむしゃらの途中、あのウェデルとやった時はもうまた先に出ました原田のマッチで2回に入りましたのはではありませんけれども左のジョブおっとロープへ今度は原田詰まりましたがここで左右を振っておりますしかしなんでどっちがチャンピオンなのか分かりません。木を見てジョブの左が出ました。今度は原田原田のワンツーですがジョブも、ね、興奮してたよ逆にねありますが試合前は原田の方が、ね、そうですね的確なポイントが欲しいですね。今のところはっきりしたパンチが出ます。構成の点では原田ですね構成がポイントにまたワンツー左右を返しました。ジョフレ原田打てませんでした。今度そういうのは逆ですよね。かぶっております両選手パンチがぐっそりしますね。今度ロープになるんじゃないですかね。そうですか、誠にはっきりと見えております。ついに14ラウンドおっと今のは引っ掛けたんですね。引っ掛けましたね右の服が当たりました。原田動き詰め動きに動き女性の右服もう一回右を振る女性はアッパーカットセンですね浅いようですね。女性構成大きな空振り非常に大きいですねパンチがね、おっと当たりました。当たったですね。しかし構成です原田のワンツーですがジョフレよく逃れました。今度は原田の左から入りますがジョフレのアッパーカット2、3分ここで出ますと非常に有利になってまいりいい試合を見せてまいりました。両選手原田のワン際どい試合になりました。際どい勝負になっております。15最終ラウンドでやります。ラウンド良さの右ですが踏み込みがありません。原田君ずいぶん助かった。
さっきからまあ見てるんですけど、ね、後半に採点する方も若し勝負でやります。第15ラウンド、原田のラッシュ、原田あと1分終わりました。右のフック、原田左のストレート、女性の右手的な、あ、胸のあたり、時間がありません。ゴングが鳴りました。大変な騒ぎであります。